いつも小林消防設備の動画をご視聴していただきありがとうございます。福岡県備前市の小林消防設備の小林です。今日は私が施工した消防設備のシステム P 型2級受信機1回線に小型警報板接続してるんですが、今からですね、リング型表示灯付き、リング型表示灯内蔵の小型総合板、こちらをですね、接続してその動きについて確認していきます。じゃあ施工していきます。施工の前に受信機なんですが、今火災灯が点滅してるんですが、これはですね外部配線異常で、理由はこの終端抵抗を外しているからになります。この終端抵抗は、最後にこちらの、小型総合板のコモンライン間に接続します。じゃあ施工していきます。ペア作ります。はい、配線のペア作りましたが、いる線としてはですね、こちら BBC ベル線は出てるんで、これがですね1回線しかないんでですね、いる線としては、コモンラインと、PPL 表示灯線と、応答線5本になります。今から5本線作っていきます。はい、5本線作りました。同様にこちらも配線作っていきます。配線のペアを作ります。5本線作ります。配線していきます。
抑圧総合側に配線していきます。コモンラインに終端抵抗を入れます。ベル線接続します。それではですね、配線、終わりました。こちらですね、今もう、火災灯の点滅はなくですね、交流電源点灯、受信機正常で、受信機はきちんと正常になってます。今から作動試験していきます。発信機を押すと、受信機が蓄積がなくですね、即発砲して、音響明導、こちらのですね、小型警報板も作動します。ではですね、作動試験していきます。はい、音響明導、発砲、小型警報板作動。はい、すべてですね、音だけ今止めてる状態です。これですね、今発信機が押されっぱなしになってるんで、受信機で復旧をかけるとまた音が鳴り出しますのでご確認ください。では復旧かけます。はい、音響明導。はい、すべて音止めました。なぜですね、受信機で復旧かけて、また発砲するかというと、この発信機が押されっぱなしになっているので、受信機で復旧はかけることができません。まず発信機の復旧が必要です。発信機復旧かけます。はい、今発信機復旧かけました。これでですね、受信機の方復旧かかります。復旧かけます。はい、復旧。今ですね、受信機交流電源点灯、受信機正常、小型警報板も復旧かかってます。このようなですね、動きになるんですが、自動火災報知設備のシステムの場合、通常であればですね、感知器が先に火災を発見してですね、音響を明導して、早期の避難をですね、促してくれるんですが、例えばですね、感知器免除区域や、感知器よりも先にですね、人が火災を発見した場合には、発信機のですね、強く押すの部分を強く押すことで、自動火災報知設備を作動させ、受信機をですね、発砲させ、音響をですね、明導させて、周囲にですね、火災を知らせて、早期の避難を促すことができます。感知器よりも先に火災を発見したときには、発信機を押して火災を周囲に知らせてください。自動火災報知設備の音響は明導したら、大切な命を守るための行動をとってください。火災時には、初期消火、迅速な119番通報、避難及び誘導が重要となります。避難及び誘導の際には、誘導と誘導標識を目印にされてください。
誘導と誘導標識は避難経路に設置されており、誘導と誘導標識を目印に避難及び誘導すれば、必ず最終避難口まで導いてくれます。矢印付きの誘導と誘導標識があれば、矢印の向きが避難及び誘導の方向となります。火災時に発生する有毒な煙にご注意ください。避難の際には有毒な煙を吸い込まないような対応をされてください。大切な命を守るための行動をとってください。